中日ドラゴンズ1軍のショートのカリステ選手とリューク選手がなかなか結果が出ないというところで、2軍のショートの選手4人の現状と昇格の可能性を見ていきたいと思います。まず現状の1軍のショートの選手ですけれども、開幕戦はリューク選手がショートを守って、それ以降はカリステ選手がスタメンとして出場しています。リューク選手は守備期待されていたんですけれども、バッティングの方が正直かなり厳しいなという状態が開幕前から続いていて、開幕戦でもなかなかいいバッティングが見られなかったということで、カリステ選手を起用するという流れになっています。ただカリステ選手なんですけれども、意外と打撃がそこまで上がってこないというか、成績が出ていかないというところに加えて、守備でもちらほらミスが見られているという状況なんですね。なので守備でいうとリューク選手の方が上手ですし、バッティングを期待するとカリステ選手なんですけれども、カリステ選手もそこまで打てていないという感じですね。田中幹也選手の離脱の影響っていうのが正直今のところかなり大きく、攻守ともに悪影響が出てしまっているという状況でございます。そんな中で2軍のショートの選手、守れる選手が4人おりまして、これらの選手が1軍の救世主になれる可能性があるのかと、このあたりについて見ていきたいと思います。まず1人目のショートの選手、ファンからの期待の声っていうのも大きい、あのベテラン選手でございます。ショートの候補として名前が挙がる1人目の選手は堂上選手です。やっぱり長年ドラゴンズでプレーをしているっていうこともあって、人気が高い選手なんですね。なので1軍のショートの選手がなかなか結果が出ないということになると、堂上選手を昇格させてもいいんじゃないかという声もちらほら見られるんですね。堂上選手バッティングはいまいちというところではあるんですけれども、守備に関してはかなり堅実性があるということもあって、1軍で見たいという声もありますけれども、ショートというポジションで見ますと堂上選手守備範囲は結構狭いかなっていう印象はあります。ただ2軍で見ていてもショート、守備範囲内の打球っていうのは、しっかりとさばける、エラーは、かなり少ないという印象ですね。なのでエラーは少ないけれども、ヒットは増えてしまうっていう可能性はあると思います。守備範囲がそこまで広くないので、ちょっと横にずれる打球なんかは追いつかずにヒットということはあると思います。あとバッティングに関して言うと、2軍でも打率1割1分8厘という結果になっておりまして、打撃に関してはずっと厳しい状態が続いているんですね。これは2月3月というところも変わらずバッティングは厳しい状態で、正直堂上選手を1軍に上げても今打ってくれるとかっていう期待は正直あんまりできないのかなという状況ではあります。続いて高卒2年目の選手が頑張っていると、こちらも見ていきましょう。高卒2年目のショートの選手、星野選手がいます。学生時代はショートがメインの選手なんですけれども、プロ入り後はセカンドとサードがメインになっています。そして1年目はバッティングの面でかなり苦労をしまして、2軍でも打率が1割中盤という成績でございました。ただ2年目に入って今季はファームでの打撃の成績っていうのがかなり向上してきています。2割9分4厘3塁打も1本出ています。打点が3つ、三振が5つ、出塁率3割3分3厘、 OPS が 0.745 という数字になっています。星野選手に関してはショートをプロに入ってからほとんど守っていないということもあって、1軍でもしショートを守るということになってもまだまだ先にはなりそうなんですけれども、期待の選手の一人であることには間違いないと思います。ファンの方々からも星野選手2軍で好調ということで、星野選手ショート挑戦できないのかという声も結構上がっておりまして、このあたりも今後見ていきたいと思います。では続いて育成の樋口選手が現状どうなっているのか、このあたりも見ていきます。樋口選手もショートを守れる選手として期待されています。育成ドラフトの選手なんですけれども、2月とか3月に関してはいきなり1軍での起用なんかもあって、首脳陣からの評価っていうのは結構高い選手なんですね。全体的にやっぱり育成の選手ということもあって、まだまだ課題っていうのは正直あるんですけれども、ポテンシャルの高さが見える、そんな選手でございました。ただファーム開幕してからは打撃成績が急降下してしまっています。1割3分5厘の2塁打1本、3塁打1本、三振も11と結構多いですし、出塁率が2割3分8厘、 OPS が 0.454 という数字になっています。樋口選手バッティング面に関しては正直これぐらいの成績っていうふうには考えられていて、前の2月3月がちょっと調子が良すぎたぐらいなのかもしれません。なのでもともとダイソーであったり守備要員として期待されている選手ですので、その面で1軍昇格っていうのを狙っていきたいところですよね。では樋口選手、守備走塁の面で見ると支配下を勝ち取れるだけの実力があるのか、このあたりを見ていきましょう。
樋口選手なんですけれども2軍での失策数に関してはここまで3つという記録ですね。守備範囲は結構広く、まあ、時折、まあ、驚くようなダイビングキャッチとかも見せてくれるんですけれども、まあ、正直全体的にミスは多めかなっていう印象はありますね。特に定位置から離れた打球、まあ、三遊間の奥の方とか、まあ、セカンド守ってる時の、まあ、センターに抜けるような打球とか、まあ、結構追いつくんですけれどもアウトにならないっていうケースが多いんですね。まあ、送球がそれてしまったりだとか、まあ、補給しきれないとか、まあ、そういうプレーが結構目立っていますね。なので、まあ、守備に関してはまあ、もう一つというところですね。そして走塁に関して言うと高松選手がまあ1軍の代走枠として立ち位置を確保していて、まあ、ここの高松選手との競争ということになりますから高松選手と差別化されるのはやっぱり盗塁という部分になってきます。高松選手足は速いけれども、まあ、盗塁はそこまで期待できないという感じなので、まあ、ここを期待したいんですけれども現状としては2軍での盗塁は1つ、そして2月から3月もあんまり盗塁の成功率っていうのも高くないですし、まあ、そもそも成功数っていうのも少ないということもあって、まあ、試合間に関して言うともう少し時間はかかるかなというふうに思います。では1軍ショートが最も近い選手見ていきましょう。現状1軍のショートに最も近いのは浜選手ですね。素材型として期待されている選手で、まあ、現状はここまで2軍での起用がメインになっています。オープン戦では1軍でまあちょっと出場もありましたけれども基本は2軍で起用されています。荒削りな部分はあるんですけれども2軍では現状素晴らしい結果を残してくれています。打率が2割8分6厘2塁打が2本ホームランも出ました。6打点の出塁率3割3分3厘 OPS0.762 という数値で2軍ではドラゴンズの中ではトップクラスの成績が残っています。そして元ピッチャーということもあって簡単に肩が強い選手でショートからの送球というのは結構目立って速いなと力強いなという印象があります。ファンの方々からはショート1軍にもう浜選手上げてスタメンで起用してもいいんじゃないかと、まあ、そんな声も結構上がるようになってきました。では浜選手の昇格への課題大きく2つ見ていきましょう。浜選手の1軍昇格の課題としてまず1つ目は守備での安定感ですよね。素材型の選手ということもあって守備では失策っていうのも結構見られていて確実性が欲しいなというところはあります。片岡2軍監督も守備の基本の形から鍛えていくと、まあ、そんな話がありましたけれどもやっぱりこの部分っていうのは1軍で見るにしてはもう少し安定感欲しいかなと。あとバッティングに関しては力負けしないパワーっていうのがもう一つ上がってくるといいかなと思います。2軍ではしっかりと直球を仕留めることができていますしホームランであったり長打っていうのも出ています。まあ、ただもう一歩スイングスピードの速さであったり、まあ、体の力強さパワー、まあ、このあたりがバッティングに生かされていくともう一歩一軍に近づくのかなというふうに思います。まあ、ただ現状リューク選手を超えるぐらいのバッティングっていうのは見せてくれているので、まあ、あとは守備の確実性さえ出てくれば一軍昇格も近いかなというふうに思います。以上です。